今日は桜を見に少し遠出をするので、パクッと食べやすいおにぎりを作ります。握らなくていい、最後に切る手間もなし、食べやすい小さめのおにぎらずにしよう。甘いものもあると嬉しいので、まずはフルーツサンドを作っておきます。わあ、中が赤いキウイを買ってみたのですが、予想外の色合い。色は怖いけど、味は美味しかったです。パン耳は冷凍しておいて、食べたい時にマヨチーズを乗せて焼いたり、チョコをかけたり、バターラスクにしたり、小腹が空いた時に便利です。寝起きで頭がぼーっとしていたせいか、無心で黙々と作っていますが、この後果物をどう並べたのか全然覚えていなくて、切る方向がわからなくなります。冷蔵庫で冷やしておきます。両面に塩を振り、10分置いた鮭の水気を拭いて、マヨネーズとチーズをかけて、トースターで焼きます。卵にみりん、白だし、マヨネーズを少しずつ混ぜて、クマのクッキー型でスパムやお好みのハムソーセージなどを抜きます。いつものように卵焼きを作ります。今回は切らなくていいおにぎらずなので、失敗なしで誰でも作れて見た目も楽しいおにぎらずです。これからの季節、ピクニックなどのお出かけや運動会、遠足にもぴったりだね。お湯に塩を少し入れてブロッコリーを茹でます。卵焼きができたらクマハムも焼こう。焦げないように弱めの火加減で焼いています。今話題のひき肉ステーキも作ろうかな。塩コショウしたらギュッギュッと押さえて、フライパンにパカッとひっくり返したら裏面にも塩コショウ。豚バラスライスも焼いておこう。焼けたら油を拭いて、焼肉のタレとコチュジャンを少し絡めます。ひき肉ステーキの油を取って、一旦取り出したら、チーズを入れて、その上にひき肉をひっくり返して乗せます。カリカリチーズ焼きにしよう。エビに薄力粉を少しまぶして、天ぷら粉に同量の炭酸水を混ぜます。エビをくぐらせて揚げ焼きにしよう。うわー、美味しそうに焼けました。エビ天ちゃんも揚がったら、天タレを作ります。白だし、みりん、醤油を大さじ1ずつと砂糖小さじ2を少し煮詰めたら、エビ天のタレ出来上がり。次はステーキソース。ニンニク少々と酒、みりん、醤油、簡単酢大さじ1ずつと砂糖小さじ1/2を少し煮ます。
これをひき肉ステーキにかけます。おいしそう。おにぎりの具が全部できました。おにぎり用の海苔。ご飯を薄くのせて、大葉と鮭のマヨチー焼きを横に少しはみ出すようにのせます。パタンパタンと折りたたむだけ。パタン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 。食べやすいように下の方だけラップで包みます。次はレタスにマヨネーズを少し、卵焼きを薄めに切ってのせます。生ハムものせて、パタンパタンと折ったらクマを引っ張って手を出してあげます。かわいいね。食べやすいように下の方だけラップで包みます。ひき肉ステーキはちょうどいい大きさに切ります。レタス、マヨネーズを少し、お肉を少しはみ出すようにのせて、パタンパタン。ライスバーガー風だね。娘が肉々しくて美味しいととても気に入っていました。簡単だし、普段のお弁当でも作ろうと思います。次はレタスに焼肉をのせてくるくる巻きます。これも間違いない美味しさだね。具が丸いからくるっと海苔巻きのように巻きます。焼肉ブーケ巻き。見た目が華やかだね。中にマヨネーズをちょこっと入れてもよかったかな。最後は家族みんな大好き、エビ天です。レタスにエビ天をのせて、天タレを少しかけます。天むす最高。久々に一緒に出かけた息子が天むすを食べて喜んでいたので嬉しい。渋滞に巻き込まれないように急がなきゃ。なのにフルーツサンドを切ろうとしたら切る方向がわからない。どうやって果物並べたっけ？とりあえず当てずっぽうに切ってみる。いちごが変だね。ここにいちごが見えてるから、もしかして斜めかな？おー、正解。最後の1個。ダメだ。なんで目印つけなかったんだろう。全然わからないから、もう適当に切る。
やったー、合ってた。よかったね。なんとかなったよ。よし、あとは詰めるだけ。と言っても、おにぎりだから並べるだけです。具が充実しているので、おにぎりだけで十分。天気も良くて、お出かけ日和です。空いたスペースには、残りのおかずを詰めます。フルーツやブロッコリー、トマトも入れて完成。蓋は諦めてラップでくるんでクーラーボックスに入れたよ。さあ、おにぎり弁当を持ってお花見へ出発。綺麗な桜を見ながら食べました。綺麗だね。ご視聴ありがとうございます。またね。